はい、雪村チャンネル、城月雪村です。今回はね、愛知県岡崎市にある徳川家康生誕の城で有名な岡崎城をね、雪村目線で紹介してみたいと思います。皆さんもね、どこかで岡崎城っていう名は一度聞いたことがあるんではないでしょうか。そう。まずね、先ほど言いました通り、徳川家康がね、生まれたお城として、学生時代のね、歴史の授業で出てきたんじゃないかなと。あとね、観光で言えば、春は桜、夏は花火で有名なお城ですよね。そんなね、岡崎城ですが、観光でね、ふらっと来るとね、岡崎城でこんな程度なんだ、ってね、思って欲しくはないんですよね。確かにね、今の岡崎城は私的にも残念なところばかりの城なんですけどね。でもね、歴史をざくっとでもね、知っていれば、数倍楽しめるお城、山岡崎市なんですよね。ってことで、まずね、簡単にね、岡崎城の歴史を振り返ってみたいと思います。時代はね、室町時代のね、1455年から始まります。この一帯はね、昔竜頭山と呼ばれていた、まあ、砦があったんですけどね、そこに、西郷氏が竜頭山城の名でね、築城したのが始まりとされています。そして1531年、徳川家康のね、祖父である松平清康が城主となり、城郭をね、整備し、城名も岡崎城としました。ここでね、岡崎城という名が出てくるわけです。その岡崎城内で、1542年に竹千代、まあ、後のね、徳川家康が生まれます。その竹千代なんですけどね、幼少の頃から織田家やね、今川家に人質に出されていたのでね、岡崎城で過ごした期間はわずかだと思います。なのでね、おそらく岡崎での記憶はほとんどなかったんじゃないかなと思われます。その後、豊臣秀吉の時代である1590年に、豊臣家臣の田中義政が岡崎に入ります。田中義政は城を拡張し、強固な石垣や城壁などを用いた金星城郭にね、整備しました。この田中義政がね、ほんとすごい武将で、秀吉同様、農民の身分からね、大出世した人物なんです。義政はね、城下町の整備も積極的に行いましてね、現在の岡崎城の原型を作ったと言われています。はい、お待たせしました。岡崎城の天守閣が完成したのは江戸時代の1617年です。ということでね、ここまではね、天守閣はなかったということですね。徳川譜代の重臣である本田家により三重の天守が完成しました。その後、江戸時代の岡崎はね、東海道の宿場町として、そしてね、家康の生誕の地として栄えていきます。時代は明治。1873年、廃城令によって岡崎城は廃城となり、天守や櫓などはね、すべて破棄されたということです。その後ね、公園となった市民の憩いの場の岡崎城でしたが、1945年のね、アメリカ軍の空襲により焼け野原になってしまいます。現在ある天守は1959年に復興されました。その後、1993年に大手門が、2010年には東角櫓がね、再建され、今に至っています。ということで、岡崎城はね、残念ながら国宝はもちろんのことね、重要文化財も持たない城となっております。こちらはね、現状の岡崎公園のマップです。緑色のところがね、岡崎公園ですね。で、公園の北側を国道1号線が走る、まあ、岡崎中心部に位置しております。このマップにね、江戸時代の岡崎城の城郭を重ねてみるとこんな感じです。わかりますよね。江戸時代の岡崎城がね、いかにスケールの大きい城であったかっていうのがわかると思います。まあ、廃城令に都市整備などね、多くの要因で岡崎城のほとんどが残っていないという状況なんです。ほんとね、残念でなりませんね。さて、すごい武将田中義政が整備したのが岡崎城郭と先ほど伝えましたけどもね、このね、城下町も含める総構えとしたというところがすごいんですよね。総構えといえば、小田原城が有名なんですけどね、岡崎城も導入していたんですね。そして田中義政は城下町内にね、東海道を引き入れ、さらに城下町にね、お金を落としてもらうという目的じゃなかったかなと思うんですけどね、東海道を27回も曲がらせるね、東海道岡崎27曲がりというのをね、導入しています。でね、今でもその道はね、名残が残っていて、そのゆかりを歩く人が多いということです。こちらが総構えの北側に今もその名が残るね、三畑公園というのがあります。まあ、住宅街の一角にある公園なので、こじんまりとしてますけどね。まだね、石垣が残っていますね。これは名残なのかどうかちょっとわからないんですけどね。そして今はね、埋め立てられていますけども、当時はね、堀などがあったのではないかと思います。そしてこちらは、総構え東門にあたる、まあ、東海道のね、出入り口にもなっていた、籠田総門後の公園、籠田公園ですね。あいにくね、整備工事中ということで、中がね、入れなかったんですけどもね。
大きな公園になっているところを見ると、おそらくね、江戸方面から岡崎にやってきた旅人をチェックする番所などがあった場所ではないかなと思われます。そして籠田公園のすぐ南にね、田中義政の石像もあります。ぜひ立ち寄ってみてください。場所移動して総構南東方面の元側に架かる橋、殿橋です。城の外からならね、ここからの天守の眺めが一番良いんじゃないかなと思いますのでね、ぜひ写真撮影等してください。さあ、岡崎公園に到着です。駐車場はね、広いので祭りシーズンでなければまあよっぽど止められると思います。この駐車場の場所は当時スゴークルワがあったあたりになるんじゃないかなと思います。ではここからね、まずね、東クルワの方向へ向かってみます。前方に見えてきたのが2010年に再建された東隅櫓ですね。立派です。そしてスゴークルワと東クルワを分ける石垣がこれですね。おそらく当時の野面積みと一部打ち込み剥きからなる石垣が残っています。これもね、貴重なものですので、ぜひね、じっくりと見てください。さあ、ようやくね、岡崎公園の入り口に来ました。当時ではね、東クルワがあった場所なんですけども、今は国道1号線沿いにあります。そしてその向こうに大きな立派な門が見えてきました。これがかの有名な偽大手門です。偽門です。当時の地図ではね、東クルワと二の丸を行き来する七軒門があった場所になりますね。でもなぜかね、大手門という名で再建されています。実際の大手門は200メートルほど北東に行った場所にあったんですけども、その場所に再建はまあ立地上難しかったんだと思われます。でも岡崎市としてはまあ見栄を張りたいっていうことでね、こんな中途半端なものを作ってしまったのではないかと推測しています。これはね、ほんとやってはいけないことでね、まあ、岡崎城の価値を下げている大きな要素ではないかなと思ってしまいます。さて、東クルワをね、道沿いに東隅櫓の方へ、ね、向かってみます。画面左側、東クルワはね、今は観光バスの駐車場になっていますね。城壁の瓦にはね、本田家の家紋、丸に立ち葵がね、ついています。様もありますね。スゴークルワ方面へ行かけるようになっています。さあ、東隅櫓です。中はね、当時の櫓を近代的に再建した感じになっていますね。さあ、東クルワからスゴークルワの方へ向かってみます。本丸にほど近いね、隠居クルワとスゴークルワの間の石垣が見えてきました。平山城のね、特性を生かした石垣が今でもしっかり確認できます。実際ね、堀もあった場所になりますのでね、簡単にはね、本丸に近づけないような作りになっていることがわかりますね。さてね、スゴークルワからでは本丸は攻められないとね、判断しましたので二の丸に戻ってきました。二の丸にはね、多くの見どころがあります。まず見えてきたのが徳川家康の銅像ですね。有名なやつです。そしてそのね、左側にはよくわからない石像があります。その先にはね、愛知県で最初の公園として誘致されたことを証明する石碑があります。お、そしてね、二の丸にも天守が見えてきました。実はこれ、公衆電話なんです。面白いですよね。続いて、二の丸御殿井戸の跡です。おそらくね、城下内のメインの井戸ではなかったのかなと思いますね。そして二の丸西側に、資料館三河武士の館があります。岡崎城下のね、詳細な資料が多く展示されていますので、ぜひ見ておいてください。資料館すぐ南にね、徳川四天王の一人本多忠勝の銅像があります。数の湧き立て兜というね、兜をかぶった忠勝子はね、やはりね、かっこいいですよね。まあやっぱりね、忠勝といえばこの兜ですよね。そしてね、本多忠勝の娘小松姫がね、真田幸村の兄信幸に嫁いだことで、真田家はね、江戸時代も生き延びたというのは有名な話です。まあ余談ではありますけども。はい、そのまま南に向かうとね、徳川家康の別の石像があります。有名な家康のね、しかみ像ですね。三方ヶ原の戦いでね、武田軍に惨敗した時の家康の様子を表している有名な像ですね。本丸に向かう途中でね、東照宮産湯の井戸というね、看板があります。東照宮とはね、徳川家康のことですね。おそらくね、家康は二の丸御殿で生まれたと思いますが、そのそばの井戸だったんでしょうね。さあ、ようやくね、天守閣のある本丸へ向かいます。本丸前にはこのね、青海堀という堀がありましてね、今はまあ空堀になっていますけども、当時のままの立派なね、石垣が残っていてロマンを感じます。岡崎城のね、堀と石垣の中でもここはね、一番見応えがあると思います。さあ、本丸手前の地仏堂クルワに到着です。
姿を表した岡崎城天守閣ですね。立派です。こちら天守閣西側の堀ですが、定格式の、ね、平山城ならではの、考えられた立地に、ね、天守を建てているのがわかります。岡崎城は、ね、南と西側を、ね、天然の、川で、ね、守られているという作りになっていますね。ここには、ね、天下人家康公出世ベンチというのがあります。天守を背景に記念撮影はいかがでしょうか。さあそのまま、ね、東に移動し隠居廓場から本丸に向かいます。立派な石垣は、ね、今も残っています。まあ、時代を、ね、超えて積み直された石垣だというのがよくわかります。常に、ね、岡崎城が進化していった流れを感じ取れます。ようやく本丸です。本丸内は、ね、それほど大きくはありませんが、一角には、ね、東照宮の辰木神社があります。さあいよいよ、ね、天守攻略です。再建された、ね、天守ではありますが、まあ、多くの歴史資料から、まあ、外見は忠実に、ね、再現されているとのことです。そして天守を支える石垣ですがね、色の違いがわかりますかね。再建時にね、積み直したのかわかりませんが、まあ、重要なのは下段の黒ずんだ方ですね。まあ、間違いなく当時の石垣だと思われます。江戸初期のね、三義積みと打ち込み剥ぎでの積み上げがわかりますね。城全般的にね、規模の大きい石がないところを見ると、まあ、田中家からね、本田家の時代にかけて、まあ、大きな築城対象ではなかったんだなと思いますね。天守内部は撮影禁止ということですが、まあ、最上階はね、OK ということで、天守最上階からの眺めがこちらです。当時はね、三河一帯がね、眺望できたんだと思います。さて、天守を出てね、南西の板谷廓の方向へ向かいます。ここに来るとようやくね、水のある堀が現れます。こちらがね、辰木堀ですね。小屋がかりが要所要所にありましてね、南からの攻撃にも備えているのがわかります。城のね、最も西の隅にある板谷廓場まで来ました。あれがね、城の西側を守る天然の堀、伊賀川ですね。ここはね、現在桜の名所としてね、3月下旬には多くの観光客で賑わっています。はい、その様子がこちらです。当時はね、もちろん桜もなく、大雨でね、決壊することも多かったようでね、治水対策が大変だったということです。さて、板谷廓場のね、南側にはね、5月頃に見頃を迎える五万石富士があります。撮影時はね、その時期はね、終えておりましたけども、見頃の時期の様子はこちらです。見事なね、富士が咲いていて、多くの観光客を魅了しています。さあ、城のね、南の天然堀である音羽まで来ました。この川は、今ね、岡崎花火の打ち上げ場所としても有名ですね。8月上旬に開催される岡崎花火はね、50万人の観客が訪れるね、まあ、全国でも有数の花火大会が開催されている場所ですね。そしてその一角にあるのが船着き場跡ですね。昔はね、食料や資材を音川からね、岡崎城に搬入するのに、この場所から行っていたということです。まあ、川を利用してね、城や城下町へ物資を運搬していた当時の様子が目に浮かんできますね。さて、岡崎城の、ね、魅力はね、これだけではありませんね。まあ、ツアーで訪れる場合は立ち寄らないかもしれませんが、岡崎城からね、北へ3キロほど行ったところにね、大樹寺という徳川家のね、菩提寺があります。このお寺のね、一番の見どころは門ですね。門から岡崎城が眺望できるビスタラインというのがあるんですね。今でもね、この直線上にマンション等のね、高層建築物を建てることはできないということです。ぜひね、こちらも立ち寄ってみてください。最後にね、大樹寺以外にも岡崎に来たらぜひ寄ってほしいところを紹介します。岡崎城からね、西にちょっと行ったところにね、八丁味噌で有名な八丁町というのがあります。2006年 NHK の番組、純情きらりのね、舞台が八丁味噌の蔵元だったのでね、まあ、全国的に知られていますね。もちろん工場見学もできます。ここでしかね、売られていない味噌ソフトクリームも、甘みもね、少なめで美味しかったです。さあ、いかがでしたでしょうか。この動画がね、まあ皆様の岡崎城巡りのね、一助になれば嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。雪村でした。